ほぞ穴が掘れました。でこの状態で一回刺してみますね。でほぞよりもほぞ穴を小さくしてますんで、このままは刺さらないんです。ですのでちょっと斜めからね、斜めから刺してみて幅がどうか確認します。で反対側も、はい、ちょっときついですね。ちょっときついで、きついのでもう一回中を削り直します。で、一回ですね、ここの幅とここが合ってるかを確認します。下面を合わせた状態でぴったりですね、線が見えるか見えないぐらい、ここですね、ここです。でちょっとこれだと多分この下の面が合わないと思うので、少しここを削ります。でもう一回刺してみますね。まだ少しきつめではありますが、とりあえずちょっとこのままこれは置いておいて、それでですね、最初の時にここを少し幅を狭くしたんですね。ここの幅を少しここの、実際の線よりも少し内側で切ってます。ほんの 0.5 ミリぐらいここ残してあるんですが、その分を、これを切らずにほぞの方で調整します。でこのまだ削ってない面をですね 0.5 ミリぐらい削り落とします。はい、削れました。ここにこうわずかな段差を作りました。はい、これでちょっと一回合わせてみますね。ぴったりかちょっときついぐらいがいいんですけど、はい、入りそうですね。これで入り口は OK ですね。あとは中で、これを刺してみるとですね、このほぞ側に傷がつくんですよね。で今ここに少しへこみが、このほぞのこの部分ですね、これだけ分きついということです。幅が合ってない。こっちにも少しついてます。でこの幅を少し調整してやればもうちょっと入りそうですね。でどっちを削るかですね。ほぞ穴の方かこっちのほぞの方か。とりあえずまださっきの段差のところが足らないみたいなので、ここですね、これをもうちょっと削りたいと思います。少し削ってですね、合うようにしてみました。一回ちょっとはめてみます。入りそうなんだけど、
でこの状態で少しですね、上からゴムハンマーで少し軽くですね、軽く入れてみます。この状態でですね、この立ちが大丈夫かどうか一回確認しますね。で今これまっすぐ立てた状態でここに少し隙間ができるんですよね。ということはこれが少し前の方へ寄ってます。でもう少し後ろに下げないとここの下の面が合わないんですね。はい、それであとこちら側の状態も確認してですね、これがはい、やっぱりこの定規と木のここに隙間ができるんですよね。ここに隙間が今こういう状態になっています、合わせた時に。ということは穴が少し向こうへ傾いて開いているということで、穴をですね、こちら側の面を少し削ってこの傾いたのを直さなければまずいですね。反対にすると今度この下が隙間が空いてます。こういうふうになってる。この面がこう揃っているかどうかも確認しないと、これ歪みになりますね。これこう見た時にここの出が映像的には合ってますね。はい、ちょっとここが出てるかな。こちら側が少し出てますよね。だからこの木がね少しこっちへ傾いてるんですね。でこれもちょっと修正していきます。ほんのちょっと薄く削って修正したい時ですね。でこういうところを上から角のほんのちょっと上から下へ薄く削り落としたいっていう時にのみの刃がですねそこに引っかからずにこう滑ってうまくこう削れないっていうことはよくあります。でそういう時に私がいつもやってるのはスコヤを当てて、で削りたい部分を削りたいだけこう先にカッターナイフで筋をつけておきます。で本当はですねこの向きでスコヤを当ててこう穴がこちら側にあるようにね、でこの状態でこう筋を引いた方が本当はやりやすいんですが、この部分がねちょっと狭くてスコヤが置けれないので今こちら側からこうやってます。はい、で通常はまあこういうふうにやった方がいいってことですね。穴の外からこう線引いた方が。でまあこう置いてこう内側からこう引いてもいいですね。はい、そうするとですねのみの刃がカッターの筋にこう引っかかってきれいにこう薄く削ることができます。はい、それではもう一回入れてみますね。入らんかな。ここでかなりきつい感じですよね。はい、もう一回入れてますね。今軽く叩いているので中まで入ってないですけど、これしっかり叩けば入りそうですね。でまあほぼこの底面のここですね、ここの面も
まあ若干こっちが高いんですけど、これ少しここまだ少し段差があるんで、ノコ入れたところので、これ段差をきれいに取って慣らしてやって、ここ面は合うと思います。であとこの面だよね。この面いい感じではありますよね。こことここの面がね。はい、これで最終的に、最後入れる前にですね、ここの角を少し落としますね。底につく部分の角です。ここだけは少し落としておかないとぴったりとつきませんので。ぐるっとこの4面の角、うまく刺さるかどうか。ここはこうぴったりいってますね。で裏が映像でちょっと見づらいんですけど、もうちょっと入りそうなんだよな。もうちょっと入れたいね。ここだけちょっと隙間ができるんですけど、これがね、何が原因かっていうのを一回ちょっとよく見てですね、そこを削らないとどっか緩くなったりね、変なとこが曲がってしまったりしますので、ここの隙間の原因をちょっとよく見て確認します。全部の穴開けが終わりました。で綺麗に掃除してはまる状態になりました。でこれから組んでいこうと思います。まずこれが1番なので、これが1番で1番2番、これちょっとここはちょっと緩かったですね。スポッと入っちゃった。ここはきつく入るかな。いいですね。これちょうどいい感じです。できついかな。叩いてはい、入りました。こんな感じです。このようにですね、四方に木を組んだ時にこの窓のようにですね、で一番大事なのがこの平面性なんですよ。この4箇所の細組みがですね、少しずれていたりすると斜めにですね、ねじれがあると、これが全体の平面がねじれて、こういうこの作業台は平面が出てるんですけど、この上に置いた時にガタつきが出るんですね。で今これ置いた時にガタつきがありませんので、きっちり平面が出るようにできました。今保存をしっかり、圧力をかけて差し込んでいるわけではないので、多少のズレは出てくるんですが、こちらが813で、こっちが814ですね。ほぼ正確な長方形ができました。で保存のこの組んであるところですね、結構ぴったりいったんですけど、まあこれでクランプで締め付けて、でこれは接着しないでボルト締めで留めます。で外せるようにしておいてですね、ガラスが割れた時の交換ができるようにですね、これ分解できるようにしておきます。ここを削って少しここを段差つけてやるとですね、
はめた時にここのほぞ穴の隙間がこうしっかり隠れるんですよね。このほぞ穴の角のところが少しミスをしてこう傷つけたりですね、欠けさせたりしてもこれでこう隠れるので綺麗に見えます。まあ内側なので、これは窓枠の内側なので、ここはガラスが入る場所なんですね。だからそんなにここを気にしなくてもいいとは思うんですけど、一応こんな方法もあります。注意点1点ちょっと言い忘れてたんですが、ですね、この保存のどのぐらいのこのはめ合いというか、このフィット感ですよね、どのぐらいのきつさ緩さで入れるのがいいかということなんですけど、こちらではなくてこちらの幅はですね、気持ち緩めでも大丈夫です。大丈夫ですというか、きつすぎるとこれこう開いてですね割れる可能性があります。この繊維の方に、この繊維方向にこう開いて割れる可能性があるので、あまりこの幅をきつくするのは良くないですね。できつくするんだったらこの縦方向、この幅できつめに入れて抜けないようにした方がいいです。でそのためにもですね、最初に段差をつける分だけ残しておくとここで調整が効くので、下側は下のこの出ですね、この分はぴったり合わせておいて前の方で調節するということにすれば、この面は必ず出面が合うので、こういうふうにですねこう合うようにしておいて、で穴の前の方で調整するっていう形にすると寸法がずれませんので、それで最初にここにこの段差分を余裕を持っておくと調整がしやすくなります。